縄は山だって楽しいシリーズの第2弾は名護市の噴川滝です。ご覧いただいているのが噴川滝の入り口です。この入り口さえ見つけることができれば、噴川岳へは大人で15分から20分ほどのトレッキングで行くことができます。そのコースも田野岳の開発の際に整備されたもので、行きは噴川岳入り口から谷に降りていくコースで、比較的楽に歩ける上に、途中からは浅瀬のリバートレッキングでもたどり着くことが可能です。ただ、噴川岳の入り口は残念ながら地図アプリやカーナビでは令和元年11月現在検索しても出てこない上に、国道58号線の中尾市の交差点から2つのルートがあるのですが、途中分岐の分かりにくい場所がいくつかあり、初めての人は迷うかもしれません。ローブ&ドライブイン沖縄では別のドライブ動画で中尾市の交差点から噴川岳の入り口まで少しだけ遠回りになりますが、比較的道幅も広く楽に行くことができるルートを紹介しています。もし興味があればそちらの動画もご覧ください。なお、トレッキングコースは整備されていますが、実は個人所有の土地を借りて使われています。そのため環境保護やゴミのポイ捨てをしないなど、特にご配慮をお願いします。それでは噴川岳へ出発しましょう。